皆さんこんにちは。今日は豪華ゲストに来ていただいています。豪華中川直樹選手です。よろしくお願いします。直樹は今同じ橋本創業ホールディングスのチームメイトなんで、10月ぐらいからほとんど毎日一緒にいる感じでニコイチ化してます。昨年度の3月まではアカデミーの IMG っていう会社とマネジメント契約をしてたんで、なかなかこういったメディアに自由に出る機会っていうのがなかったんで、皆さんが実際に YouTube などで見ることは少なかったと思うんですけど、4月からまた新しい体制での活動になったということなんで、今日は早速僕の YouTube チャンネルに出ていただくことになりました。基本的にはテニスのことを結構追求していきたいと思ってるんで、楽しみにしていてください。よろしくお願いします。お願いします。中川直樹選手にフォアハンドの極意を教えてもらいます。極意よろしくお願いします。お願いします。早速いきましょう。次は実際にラリーをしていくんで、中川選手の後ろから、クロスラリーのフォアハンドのクロスラリーの様子を撮っていきます。はい、ということで早速中川直樹選手にフォアハンドのコツって言っていいか分かんないですけど、まあフォアハンドどうやって風に打っているかとかそういったことを教えてもらいたいと思います。これですね、中川。まずは前の方から取ってこう迫力とかを皆さんにまずお伝えしたいと思うんで見てください。やっぱこう見てて振り抜きとか早いっすよね。その振り抜きの速さみたいなコツとかありますか？コツ、もちろん振り抜くことはすごい意識してるんですけど、あんまり腕は意識してないです。まあ、一番ちょっと息が体力ちょっと気持ち課題。一番大切にしてるのはこの上半身の回線で打つこと。はい、上半バックも一緒なんですけど、上半身の回線、ターンです。下半身は、下半身はもちろん
足使ってボールに入って打つっても大事なんですけど、それだけじゃダメだと思うんで、腕にどうしても意識が行く人が多いと思うんで、僕も腕に意識が行っちゃうと全然足とかが止まっちゃうので、できるだけもう腕はもう何も考えずに、このターンで腕はもうその手ついてくるイメージで、ただ振り抜くことは意識してるんで、僕はもう腕はついてきてるってイメージで振ってます。なるほどですね。あ、次ちょっと回り込み見せてもらいたくて、回り結構僕が試合やってて回り込んで打ち込まれる時とかあるんで、回り込みで気をつけてるポイントをちょっと教えてもらっていいですか。回り込みで意識してるのは、まあ、あんま変わんないですけど、自然ターンはすごい意識してるんで、ターンすることで相手にこうどっちに打つか分からなくて、まあ、自然とこれでターンで隠せてると思うんで、あとはもうどっちの方向にラケットを打ちたい方向に出すだけです。そんなになんか多くは考えてます。シンプルです。 OK です。ありがとうございます。じゃあ回り込み見せてください。はい、なるほどですね。やっぱでもプロってあんま細かいことって出てこないんですよね、聞いてもいつも。これなんか意外にシンプルなことをやっぱしっかり気をつけてて、まあそれが一番大事なんだなって。あとは単純にやっぱ直樹は結構顔がかっこいい。